誘導員が外れました。まず抑えて先手は5番の倉野龍太郎です。そして中段に引いた2番サイモン・バンベルトーヘン。このアウトコース9番の鈴木健太郎。鈴木健太郎が中段に入ってバンベルトーヘンは7番手に下げました。ここでは再び一本棒。打賞が入ります。さあ先行体制5番の倉野龍太郎です。バンベルトーヘンを7番手に置いて、さあスピードが上がっていく。中段からは9番の鈴木健太郎が発進する。残り1周に入ります。先行5番の倉野龍太郎、これを1コーナーで叩きました。9番の鈴木健太郎です。2番手が1番の阿部孝之ですが、阿部が少し離れ加減だ。2コーナーからバックストレッチ、後ろから2番のサイモン・バンベルトーヘンがやってくる。バックストレッチから3コーナー逃げる9番の鈴木健太郎、この後ろは三車線で1番の阿部孝之必死に寄っている。外には2番のサイモン・バンベルトーヘンだ。4コーナー回った。先頭9番鈴木健太郎、これは強い。そして鈴木のダッシュに離れかけた1番の阿部孝之だったんですが、バンベルトーヘンを抑えてなんとか2着に入ってきたか。外2番のバンベルトーヘンは3着か。第10レースの S 級準決勝です。走路審判はこのレース異常のなかったことを示しています。1コーナーでかまして鈴木健太郎快勝です。2着に離れかけましたが食らいつきました1番の阿部孝之。3着2番のサイモン・バンベルトーヘンではないかと思われます。審判からの決定をお待ちください。第10競争でした。